雪じゃなくて雨、憂鬱、咳も止まらない、イライラ。でも今夜も最後までよろしくね。ケイちゃんと文ちゃんのペイジング868。ページをめくれば懐かしい香りがする。ページをめくると新しい出会いがある。あなたと一緒に作る新しい1ページ。ページング868。こんばんは。ページング868、お相手の文茶とケイちゃんです。この番組は FM86.8MHz ゆいまーるラジオ FM うるまのスタジオから生放送でお送りいたします。今晩も最後までよろしくお付き合いください。今週は生放送。今週は生放送。201回目。201回目。先週200回目は、ね、録音。ロックオン。なんて番組だ。ちょっと古いね、はい、ちょい古い。ちょい古い。雨、憂鬱、咳が止まらん。なんか風邪流行ってるって？インフルエンザ流行ってますよ。だいぶ南部らへん。あ、もう中部とかも来てますよ。来た？うん。インフルエンザだけはかかりたくないね。辛いよね、年取るとね。かかりたい人多分いないと思う。いないよ。じゃあ、インフルエンザで休めるからとかって思う人もいるんだけど、軽めにかかりたい。でもね、あれね、辛いよ本当に。わかる？鼻が詰まってね、なんか苦しいし、なんか美味しくないし、食べるもの。そう美味しくない。ね、水まで美味しくなくなるからね。で、僕はポカリとかポカリ、はいはい、アクエリアスとかを最初そのまま飲んでたけど、まずいわけよ。あれもまずく感じるぐらいなので、もう逆にちょっと薄めて、はい、飲むようにしていた。そうじゃないと脱水してしまうから。冬でも脱水、真熱とかもね、あったらね、気をつけましょう。本当に。201回目ですよ。201回目。どうしますか？どうもしませんよ。ね、通常運転です。ただ行ってみたかっただけみたいな。いやいや、でもね、オープニング羅列しすぎでしょ。雪じゃないの？雨とかってなんかいろいろ並べるだけ並べたじゃん。そうじゃなくてさ、ちゃんとまとめて。すいません。201回目でまだこんなだからね。はい、まあ相変わらず。なんか進歩がね、ないね。進歩がないところがいいところとかね。一応これをわざと狙ってるのよみたいな。さすがね、さすが計算高い。計算よ。できない。俺にはできない。なんか先のニュースだったかな、28年ぶりに、来週あたりなんと1桁の気温が。今度の日曜日と来週の月曜日ですよ。最低気温が8度って出てるんですよ。最高気温も日曜日、今のところ11度、最高ですよ。わお。どうする？雪だるまになる。自分が雪は降らないからね。雪は降らないから。自分が雪だるまになる。大変。日曜日の朝っぱら8時半に海辺の球場で野球の試合組まれてるんですよ。死ぬ。最高だね。やばい。風もあるから体感はもう多分0度。0度。焚き火しないといけないんじゃないかって、うちのチームの人たちは喋ってる。服の中全部なんだ北海道使うね。カイロがあった。今思い出した。さあ皆さんの寒さ対策を教えてください。ファックスの方は 965-4868、 そして E メールの方は 868@fmuruma.com、 868@fmuruma.com までお送りください。本当に寒くなるみたいだからね、気をつけましょうね。それでは今晩の1曲目です。野猿でスノーブラインド。
ペイジング868ゆいまーるラジオ FM うるまのスタジオから生放送でお送りしております。皆様からのリクエスト、メッセージをお待ちしておりますよ。ファックスと E メールでお待ちしております。ファックスの方は 965-4868 965-4868 そして E メールの方は 868@fmuruma.com 868@fmuruma.com まで、皆様からのリクエストメッセージをお待ちしておりおます。待ちしてます。他人事ではない。おい、あなたにも薬物の魔の手が。友達から誘われたことはありませんか？興味本位で試した友達が身近にいませんか？家族や社会を不幸にする重大な犯罪を引き起こし、人生を破滅させます。もう絶対いけないっていうことですね。そうですね。薬物を乱用するとどうなる？危険ドラッグを使用すると起こる主な症状。はい。薬が切れて勉強が手につかない。勉強どころかね、仕事もないのかもだね。生活がもうできない。あと人格障害、反社会的行動、窃盗や殺人、で交通事故を起こす。そして多いじゃない、なんか最近そういうありますね、事故が、あと急性中毒死もうね、中毒、急性、例えばアルコール中毒もあるじゃないですか、あるある。これのもうすごい重いやつ、ねえ、フラッシュバックもあるし、ねえ、依存症、もう禁断症状のあれでしょ。たった一度の好奇心がもう命取りになりますよ。なりますからね。絶対、はい、やめてください。はい、やらないでください。興味本位でなんかね、友達が、大丈夫さ1回ぐらいのね、それが一番大丈夫じゃないからね。本当ですよ。覚醒剤とかもあるんですよね。覚醒剤取締法懲役10年ですね。で MDMA、麻薬、これ何ですかね、懲役7年。大麻取締法懲役5年。いや、それさ、なんか7年10年5年とかって言ってるけど、それだけじゃないんだよね。もうそうね、これ、多分出たってもう依存に入ってるから、で再発のもうそういう恐怖と付き合わないといけないだろうし、自分の今まで築いてきた人生の、ね、宝とか消えてしまいますからね。はい、絶対やめてください。絶対にやめてください。なんかね、また近くでこういう話があったらすぐ110番通報、そうね、あと相談してください。必ず通報することでね、助けられるかもしれないしね。あなた自身だけじゃなくて、そうですね、その人もね、助けられるからね。絶対やめてください。やめてください。危険ドラッグ本当に危険ですからね、いろんな意味でも危険ですから、もう気をつけていただきたいと思います。さて、はい、もうね、本当にこう天気がね、この雨なんですけど、今日は24節気の中で大寒なんですよね。ですね。大寒、一番寒いって言われてる。そうよ。先週ムーチービーサーはそうでもなかったけど、いやでもムーチービーサーの日もちょっと冷えたじゃないね。だから、でちなみにね、大寒の次の24節気の、これあれは何だと思う？これはあれはこれ以上、これの少し1個前は小寒じゃない。節気が中寒、違う中寒期末。これ試験か。面白いこと言うね。小寒の前は冬至、ね、あったね。大節、で小節、立冬、だけど、大寒の次は何でしょう？ちなみに大寒ですね、今年の大寒は2月4日です。旧暦小春ちょっと暖かくなる。ダメ？
立春なんですよ。立春。そう正解に近いですね次は立春、雨水、啓蟄。啓蟄3月5日はもうね、虫が土から顔を出す頃になるっていうことで、で春分が3月20日なんだけれども、暖冬って言われてるんだけれども、やっぱり暖冬の年の方の寒さが尋常じゃないらしいですよ。暖冬のって言われてる年にドカ雪が降ったりするんだって、この南岸低気圧が来て、3年前とか4年前とかもこの差がねガクって、そうガクってなので体調も崩しやすいしっていうのがあるので、だ今年もねずっと暖冬で来てガクって下がってさ、そうだよね。でこれすごいね。この普段ほらまあ普通に寒い冬だったら、そんなに下がらないんだ。そう意外と下がらないらしい。均等的に寒気が順々に流れてくるから、だから寒さにも慣れてるから、それがいいなそれにしてわがままだから暖冬じゃない年の冬っていうのは、もう下がってきた状態なので、ある程度ずっと15度とかそのぐらいで慣れてるから、そんなに寒いと感じないけど、今日19度で明日18度。今日意外と暑いよ。風がさお昼頃は寒かったけど、そう寒かった。また夕方ちょっと上がったり、雨降ったからなんですね。下がったり上がったりの、そうもうあるんだよ。耐えられないって桃井かおり耐えられないってよくわからんけど年寄りにはきついわってそうなので、子供だけじゃない、年寄りもで、また若い人もチューバーしたらダメですよね。チューバーご足したらダメ。コロって寒くなるので、だから絶対にこういつでも羽織れるとか、着込めるような着込めるような状態にしないとこのインナーがね、ほら厚着してきたから暑いって汗かいて、これが乾くとまた冷えるのよ。わかる。俺も分厚いインナー着てるからさ脂肪っていうインナーなかなか調整が難しくて、なので、今日明日17、18度と最高気温も上がってくるんだけれども、最低気温も上がってくるんだけれども、週末にガクッと下がる。ですね、なんと何年ぶりってさっきなんか言ってたよね。私に昨日一昨日だったかな、ニュースで20何年ぶりって。そう昨日のニュースとか今日のワイドショーとかでもやってたんですよ。で理由はですね、上空に平地で雪を降らす寒気、マイナス6度の寒気が沖縄近辺まで来るんですよ。これ珍しいです。なのでその寒気から直接冷たい空気が流れてくるので、それだ、日曜日と月曜日の最低気温が今のところ8度と予報が出ておりまして、最低がで日曜日の最高気温は11、月曜日の最高気温は14というような状態で予報されてます。でちなみに日曜日朝8度になるわけだから、土曜日は昼間からどんどん下がってくるんですよ。土曜日は最高気温那覇で17度を予想しているんですけれども、その17度から下がってくるわけだから、これね、出かけるときあったらさ、ちょっと俺もあいだわけよ多めになんかね、洋服もう1枚羽織るのダウン系じゃない、風よけができるから1枚2枚必要ね。マフラー大切で、こんな状態で土日月過ごすんだけど、今のところ水曜日の最高気温は22度来週木曜日の最高気温は24度と見込まれてる。なんだろうこれね、気温の差だから暖冬なのにって言わないでくださいね、暖冬なんですよ。ただこの寒気が入ってくるタイミングでグッと下がるので、気をつけてください。おうちストーブある？あったはず。ある。出してない。まだ出してない。そうだよね。出したけど、ちょっとふきふきしないとね、ほこりがねついてるからね。爆発するんでしょ。爆発ないけど燃えてしまうので。あとなんか匂いがね、なんか燃えファブリーズね。沖縄の私たちは慣れてないですからね。特にこういう暖房器具使うときは
しっかりと火災にならないように本当ね、気をつけないといけないですね。ちょっとテストしながら、はい、メンテナンスしながらね。あとこたつってさ、もう全然使ったことない。僕もない。なんでだろう、いつからだろう。うちは去年エアコンの暖房が、そう僕も去年エアコン変わったので、暖房機能がついてるんですよ、で去年使いました、今年まだ使ってないので多分この週末、ね、フルオンじゃないかなと思いますので、はい、気をつけましょう。はい、寒くなるので、ね、皆さん気をつけていただきたいというふうに思います。それではここでもう一曲お届けいたしましょう。小袋で雪の降らない街。
ペイジング868ゆいまーるラジオ FM うるまのスタジオから生放送でお送りしております。皆様からのメッセージお待ちしておりますよ。ファックスの方は 965-4868 965-4868、そして E メールの方は868@fmuruma.com868@fmuruma.com まで皆様からのリクエストメッセージお待ちしております。ほー。まるさんからいただきました。久しぶり。ありがとうございます。ありがとうございます。ページングのお二人さんこんばんは。こんばんは。今日は朝から雨ですね。はい、僕の母校、はい、高江津小学校はいつ完成するのでしょうか。なんか写真も添付されてて、ね、もうすぐできそうな感じじゃない？ね。ブルーのね。そうですね。感じのおしゃれな。ブルー？緑？緑？グリーン？で、あと201回放送おめでとうございます。ありがとうございます。今日は禁酒日なのですが、一人でペイジングを祝い、飲んでます。禁酒日じゃないじゃん。じゃあ明日から違う。それ飲みたいだけの口実じゃんね。そして、今相撲が熱いですって。相撲が熱いです。琴奨菊今全勝だよね、確か。琴奨菊県出身じゃあ日本人ずーっとしばらくの間全部外国人力士が勝ってるんですよ。優勝してるんですよ。だよね若いね。で琴奨菊、昨日白鵬を破って全勝。本当に？そう白鵬を破ったんだ。はい。で今日ですね、日馬富士に勝ちまして、嘘12勝0敗。日馬富士もモンゴルよね。そうです。白鵬もね、白鵬だった。はい。なんです。ということで、頑張っていただきたいと思います。もともと日本の相撲を出そう。出すでしょでしょ。出す。今日ラジオの方の中継が舞の海さんが解説してたんだけれども、ここまで来れても、次あと3日、この3日のプレッシャーが多分半端ないよねっていう話をダメ、こんなこと言わないね。ぜひぜひそのプレッシャーを跳ねのけて頑張って優勝を勝ち取ってほしいですね。日本人本当どこだろう出身、何県？俺に言う。今ググるのかなと思って。ググってなかったけどさ。琴奨菊言えてないし。福岡県柳川出身ですね。里ヶ岳部屋です。はい、ぜひ頑張っていただきたいというふうに思います。あと3日注目です。さて、卒業アルバムをなんちゃら高校の時の卒業アルバムを探してるらしいですね。かつては乙女、今は太め。言ってしまった。アルバムないの？高校のアルバムがないのよ私。それでさ、仕方ないから、中学校のアルバムを見てたらもうびっくりするぐらい、今の半分ぐらいの顔ってやっぱりみんなそうだね。10代の頃ってね。見せないで。細いね。見せないで。見る？見たくない。あれ？で今、一応ラジオではケイちゃんの高校の時のアルバムを探しております。預かってる方。はい。誰かに貸したんだけれども。なんやねんこの。早く返せと。ラジオ。いうやつですね。でもそれがですね。大切じゃないですか。ね、大切よ。同窓会とか開くに際して。なので、ケイちゃんのアルバムを持ってる人、早く返せ。でも名前も書いてないかったら戻らない感じだけど、寄せ書きしてない？アルバムの最後らへんに。アルバムにはやってない。嘘。別のものにかな。自分やってるんですよ。やってるよね。アルバムの最後らへん、住所とかの空いてるところとかさ。でそこにね、これに心当たりがあってね。
そうしたら誰々って大体みんな書くさ、ね、そうだよね。だから誰のアルバムって分かるわけよ。名前は書いてないかもしれないけど。だるそれだ。なので、ケイちゃんのアルバムを持ってるあなた早く返せ。近々同窓会がありますのでよろしくお願いします。必要です。はい、ぜひ早く返していただきたいと。同窓会といえばさ、はい、なんか行けたら行くとかっていう返事嫌でしょこんな人ね。あとさ、誰々さんが行くなら行くよみたいな、なんかあと太ってるから行かないとかっていう人、じゃあ私どうなるの？行くなんて言ってんの？そんなこと言ってないこんな人もいるわけよ。そんなこと言ってない。行かない理由みたいな。でもね、そういう姿をみんなで見せ合うのも楽しいんですよ。ね、そうだよ。はい。それも一つの余興じゃないけど余興楽しいさ。そう、石川高等学校、そう、第35期生、昭和36年昭和37年生まれの皆さんの同期会が行われます、はい、2月13日土曜日午後7時からオークレストラン2階で行われます、会費は4000円です。はい、ぜひ皆さんご参加いただきたいというふうに思います、はい、県立石川高等学校第35期生昭和36年37年生まれの皆さん同期会が行われます。もうすぐですね。2月13日土曜日午後7時からです、はい、場所はオークレストランの2階になります。会費は4000円です。詳しくは代表者これに代表者書かれてない。すいませんまでお問い合わせください、はい、金城さんっていう、はい、はい、まで連絡をいただきたいと思います、同級生に連絡して、はい、そうしたらそのつながりでみんながつながるかもしれないので、そうですね、はい、中学校の出ました。あ、かわいいじゃん。ある？面影は半分よね今の3分の1この肩幅とか首とかのびっくりした。首がある番組終わってからね帰り道気をつけごめんなさい。皆さん曲聴いてくださいHY の曲です。初雪。
ペイジングウェザー、気になる明日、そして週末のお天気をお伝えします。まずは天気概況です。沖縄地方は前線や低気圧の影響で曇っており、雨の降っているところがあります。今夜から明日にかけての沖縄地方は前線や低気圧及び大陸の高気圧の張り出しに伴う寒気の影響で荒れた天気となり、雷を伴い激しく降るところがあるでしょう。沖縄本島地方では今夜の初め頃まで発達した積乱雲の下での落雷や突風、急な強い雨に注意してください。沖縄本島地方と先島諸島では明日にかけて強風に注意が必要です。沿岸の海域では先島諸島はしけており、沖縄本島地方では波が高いため、海上や海岸付近では高波に注意してください。大東島地方では波がやや高いでしょう。本島中南部、今夜は東の風強く、後北東の風強く、雨、ところにより夜の初め頃まで雷を伴い激しく降るでしょう。明日は北東の風強く、後やや強く、曇り、朝晩雨となるでしょう。那覇での朝の最低気温は16度、日中の最高気温は18度の見込みです。そして週間天気予報なんですけども、この週末なんですけれども、お伝えしているように、寒気の影響が入ってくるので、土曜日は曇り時々雨、降水確率 90% で那覇での最低気温は11度、最高気温は17度です。そして日曜日は曇り一時雨、降水確率 70%、那覇での最低気温は8度、日中の最高気温は11度の見込みです。そして月曜日25日、曇りの予報なんですが、那覇での朝の最低気温は8度、日中の最高気温は14度を予報しております。向こう1週間は寒気や気圧の谷の影響で曇りや雨の日が多いでしょう。24日日曜日にかけて荒れた天気となる見込みです。また23日土曜日から25日月曜日にかけて高波に警戒し、強風にも注意していただきたいと思います。でちなみに、この週末寒い天気なんですが、明けて火水木になると、最高気温が火曜日18度、水曜日22度、木曜日24度と予報されておりますので、気温差がかなり大きくなってきますね。なので体調にもくれぐれご注意ください。土日月寒いですので、モアイで飲みに行く人は、俺か気をつけていただきたいと思います。着る服とか注意してくださいね。お酒が入るとね、なんかわからないじゃないですか。この気が大きくなりますからね。気をつけていただきたいと思います。以上、ペイジングウェザーでした。ペイジング868、番組の最後はラストソングをお届けいたします。今月はマックスの最新アルバム、12月23日に発売されましたマキシマムパーフェクトベストからお送りしております。今晩はこの曲です。マックスでキャッツアイ。
はいはいミステリアスガガールールマックスでキャッツアイをお届けいたしました、なんやなんだったの今ね、もう遊びさ、ね遊んでるだけだよ。はいなんでもないですすいよ。はい、ということでふざけましたいつものことです。これが201回目201回目のページングはい868でございました、そろそろお別れの時間が近づいてまいりました。そうですか残念です思ってないだろうさて、はい真面目な話この週末、とても寒くなるみたいなので、ね服ってね、うん着ればいいっていうもんじゃないらしいですよね。きちっとなんていうの、体のそれぞれの体温を役目がそう逃がさないように、で冷たい風が当たらないように着ることが大切らしいですよね。だから着膨れとかすればいいということではない、ちゃんとインナーでしっかりした体温を守れるやつと、ねあと上は、ちゃんと風よけ、冷たい空気が入ってこないような、ダウンジャケットとかでもあるじゃないですか今。なんかあれがいいんじゃない？スポーツ用のほらコートがあるじゃん、ロングコート。そうあれ頭もねすっぽりと、ね意外と足冷えるからね。ほんとはい、ぜひ皆さんこの週末はですね、体壊さないで、冷やさないようにね、もう出ない方がいいね、できれば逆にね。で暖房を効かせ、ねでストーブはちょっと気をつけて、僕はストーブないので、もう暖房、エアコンの暖房をかけて、鍋食べたいね食いもんかいおでんいいね。おでんいいな。熱々のおでんをね、おでんの出汁でさ、うどん食いたい。顔に投げてなんでやねんダチョウ倶楽部かということで、はいぜひ皆さんですね、この週末ちょっと寒い、ちょっとじゃない、かなり寒いので、かなり寒い、一桁台みんなで頑張って乗り越えましょう。乗り越えます。雪降らないかな本当に。もうね寒くなるんだったらもうどうせならね、でも3度ぐらいにならないと降らないらしいですよ。1度でしょ、0度から1度。1、2、3ぐらいでみぞれとかがそっか降り始めるから、みぞれ、それでもいいね。降り始めるので、北部とかもしかしたら降るんじゃないかなというふうに、奥では降りましたっていう。ぜひまたニュースもチェックしましょうね。さあそろそろお別れの時間です。ページング868、また来週もよろしくお願いします。今日のこのひとときを忘れないために、昨日と明日のページの間にしおりを挟みましょう。ページング868、来週も一緒に新しい1ページを作りましょう。お相手は私文ちゃんとけいちゃんでした。なんで顔を打ってるそれではまた来週昔は細め、今は